こんにちは、花太郎です。今ですね、原宿ですね。原宿のなんか鳥居のところの橋のところですね。ちょうどね、来てますね。何っていうわけじゃないんですけど、ただ回し始めるっていう、そんな感じですね。あ、でも綺麗な紅葉が映ってますね。ちっちゃい。結構ね、幅が広いですね、道幅がね。やっぱ外人さんが多いんですかね。コミュージアムって書いてある、明治神宮ミュージアムっていうのがそこにありますね。これかな、うん、ですかね。はい、そんな感じです。こっち綺麗ですね。なんか映ってますね。よいしょ。自分が今ちょうどど真ん中を歩いてる感じですね。カメ写真。ちょうど今なんか原宿の竹下通りかな、うん、多分合ってると思うんですけど、そこをくるっと行って明治通りの方まで出て、またくるっとこっちに帰ってきて、いや公園の方も行ってみようかなと思って、公園の方に行こうとして、あのなんか大きな鳥居みたいなのがあるんですよね。なんかでっかい、まあ後で写真のしとくかもしれないですけど、それで、あ、そういえばここ入ったことねえなと思って、これあれかな、明治神宮のあの正月にみんなが参拝するとこかもしれないですね。でなんか別に参拝するわけでもないんですけど、いつもなんか靖国神社に行ってみようかなみたいな感じなんですけど、明治神宮行ったことがないから、まあ行ってみるっつうのもいいのかもしれませんね。ほんと怪人さん多いな。でもあれですよね、原宿みたいなガチャガチャしたとこの横にこういうのがあるっつうのはなかなかいい感じですよね。こっちがこんな感じですね。こんな感じで。でもみんな、だいたい、後ろはこんな感じですね。こんな感じです。こんな感じ。こんな感じですね。みんな何しに来てるのかな？お参りしてるのかな？あ、やっぱ明治、やっぱ明治神宮なんだ。ですね。写真撮ってる人とかもいますよね。いい写真撮れるのかな。なんか意味なくだだっ広いっていうのはいいですけどね。まっすぐだけだからな。全然うねうねしない。あとで原宿も撮ろうかな。原宿の竹下ストリートも撮っとこうかな、うん。やっぱ子連れの人とかね。アジアの方とか。あれ、そういえばさっきすごい綺麗な人いたんだけどな、見失っちゃったな。見失ってたか忘れちゃってた。お、写真撮ってますね。はい、なんかね、樽のとこですね。樽のところ、このなんか樽ですね。こっちも樽です。こっちも樽で、こっちも樽ですね。どうしたって感じもしますけど、まあでもインスタ映えするのかな、なんか撮ってますね、やっぱりね。でもこういう撮りたいスポットみたいなのがあるっていうのはいいことですね、観光写真って。あ、またなんか ちっちゃめの鳥居ですね。最初出てきた時はね、でっかい鳥居が出てきたんですけど、これ逆光かな、ほら出てきましたね、これ鳥居が出てきました。おっと、よいしょ。あ、まあでもでっかいな、結構でっかいけど、これちょっと右に曲がりますね。ちょっと写真撮っとこうか、ね、よいしょ。俺鳥居の中に俺を入れて、本当は合わねえな。変な写真が撮れた。鳥居の中にスマホに写ってる俺がいるっていうオレオレ写真ですけど、撮れるかな。オレオレ。鳥居
温泉の中、まあ、でかいかな、でかいですね、はい、でかいな、でも確かに。ここを身が並んでるのかな、いつも正月にね。でかいですよね、ほら、でかでか。よいしょ。外国だとね、こう写真を撮りながらみたいなのをやってるんですけど、ソニーのなんかちっちゃいものなんかつけてるのかな。250。あれ、どこがゴールなのかが全く分かんないですね。感じですね。あれ、全然ダメだ。風が吹いてパラパラしたんですけど、全然ダメだ。なんか外で写真撮ってる人って全然関係ないんですけど、鳩とかが飛び立ったら絶対撮りますよね。まあっていう、あれぐらいしか撮るものがないからかな。なんかヒラヒラとかね、こう捨てるやつがあったら、あ、なんか書いてますね。ちはやふる神の開くし道をまた開くは人の力なりで、まあ自分の力ですよと、うん、そういうことですね。で、藤原に京都の昔より、まあこの国はということですね、の成り立ちを。あ、また鳥居だ。あ、いいですね。おお、よいしょ。これどうも。これ何分だろう。何分話した。ちょっと喋りすぎかな。一応なんかこう目的地がね、なんとなく。見えますかね。後ろ飛びしてるの一個も見えますか、はい、見えてきた感じですね。おお、なんか意外と図鑑潰れちゃったな今日はね。この後本当はジャックマイオールですね、グランブルーかなんかののなんとかのを撮った人なのかな、なんか写真展みたいなのがあるんで、それを時間つぶしに見に行こう、見に行きながら写真でも撮ろうかなと思ってたんですけど、これどうした方がいいかな。こうしていきましょうか。よっ。よっ。よっ。これで皆さんも自分が入ってる気持ちになれますかね。肩に肩。よっ。こんな感じですね。よいしょ。おう。よいしょ。こんな感じですかね。これが明治の神宮ですね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。なんかやりにくいな。この自撮り棒、なんかね、肩からクワみたいに担いでるんですよね。こんな感じですね。はい、見えますでしょうか。ちょっとやりにくいから、もう入っちゃう。よいしょ。はい、ここがね、正月混雑するとこ。写真全然撮ってない、まあいいか。今だと全然余裕ですね。おお、前の中学生がなんかスキーをまたぐときにペコリってやつで、自分も真似してペコリってやりましたね。なんかこんな感じですね。はい、初めて来たな。
用事がないからな。まあでも夜ジンバルとかやる人だったらこれはこれでだだっ広くていいのかもしれないですね。こんな感じですね。はい、じゃあこんな感じでもう失礼しようかな。はい、まあもしあれだとまた原宿編も作るんで、原宿竹下ストリート編も作るんで、その時はよろしくお願いしますと。ここが本山ですね。全然待たずにお参りできそうです。はい、じゃあ良いお年を。